新疆2月28日に中国新疆ウイグル自治区で発生した暴力事件は、香港や台湾メディアのトップ記事となりました。一方、当局によってテロ事件と断定されたこの事件に関する情報は、中国政府系メディアからは見当たりません。3月5日から開幕する全国人民代表大会を前に、当局は安定維持のために神経を尖らせています。中国政府系メディア中国新聞社の29日の報道は、テロリスト9人が刃物で住民を切りつけ、13人が死亡し、複数が負傷したと短く伝えました。情報によると、警察がテロリスト7人を射殺し、2人を逮捕。一方、新華ネットの中国語と英語サイトの関連情報は全くなく、大手ポータルサイトでも事件が発生したカシュガルを検索しても関連情報は何もヒットしません。台湾の中央社は5日から開幕される全国人民代表大会を控えて、政府系メディアは意図的に事件を伏せようとしているが、かえって外部の注意を引いていると指摘。一方、チベットや新疆で頻発する抗議や事件に当局は神経を張り巡らせています。世界ウイグル大会の報道官は、ウイグル人に対する北京当局の間違った締め付けは、双方の衝突をエスカレートさせるだけだと指摘します。关键的一个问题，中国在当地开展对于维吾尔人系统性的严打和迫害，公安机关对于当地公安人员下达了镇压指标和他们的奖金呢相挂钩，这直接的鼓励这些执法人员进行暴力犯法。他们为了完成指标，为了获得更高额的奖励基金，那么在当地非法的任意的扣押、任意的指控、任意的清查。また、当局が引き続き暴力手段でウイグル族を制圧すれば、もっと激しい抵抗を引き起こすだけだと述べます。新東人テレビがお伝えしました。京城石开，捐助新唐人，了却您久远的中国夙愿。